このスーパーはお姉ちゃんみたいな負け犬には似合わないと思うけど、こういう店は私たちみたいに成功した人たちが買い物するところだから。久しぶりに会った妹の言葉の汚さに、私は耳を疑ってしまい、呆然となる。ハルトは止めてくれないのだろうかと彼の方を見るが、ニヤニヤ笑っているだけだった。そんな本当のこと言っちゃダメだって。チカは寂しい独身生活を過ごすだけで精一杯なんだからさ。この人たちは10年前に私にした仕打ちを何も覚えていないのだろうか。そう思うと心の中で何かが燃えたぎるのを感じ始めた。私はまっすぐに妹夫婦を睨みつけ言葉を発しようとしたその時。私は笹川千佳35歳。10年前私には婚約していた人がいた。杉浦春人という同い年の男性で大学の飲み会をきっかけにお付き合いが始まった。彼は話したいことはたくさんあるのに口下手というタイプで面白いことを言って私を笑わせようとするけどなかなか伝わってこない。でも私を楽しませようとしてくれる優しい気持ちに私は心を打たれていた。大学を卒業し工学部だった春人は N 工業に就職。あまり馴染みのない社名だけど、自動車や航空機のエンジンを手掛けている会社で、海外にも支社を展開し、業界では名の知れた大手企業だった。N 工業のエンジンは世界的に評価されていて、海外の航空機メーカーとも取引があることを春人は誇りにしていた。航空機のエンジンを作るのが俺の夢なんだ。そんな風に目を輝かせるハルトを見るたび、この人の支えになりたいと強く思った。ハルトは開発部に配属され、技術者として会社に懸命に尽くしていく。その働きが認められ、主任、係長、課長と異例の速さで出世を遂げ、ついにドイツ支社への辞令が出る。ハルトは大喜び。工業技術の中心であるドイツへの辞令が出たということは、N 工業の開発を任されたも同然ということだそうだ。チカ、俺と結婚して一緒にドイツに来てくれないか？君に支えてほしいんだ。私は涙を流しながらうなずいた。しかし、結婚を承諾しても、一つ気がかりなことがあった。それは妹のまゆみにハルトを紹介することだった。まゆみは私の3歳下の妹で、家を出て一人暮らしをしている。外見は私と全く似ていない派手な顔立ちの美人で、目立ちたがり屋の性格をしていた妹は、昔から私のものを欲しがる女だった。今まで私はいろいろなものをまゆみに譲ってきた。幼い頃は玩具や服。まゆみも欲しい、これちょうだい。私が自分のお小遣いで買ったものまで、だだをこねて欲してくる。お姉ちゃんなんだから譲ってあげなさい。わがままを言うまゆみをたしなめようとする母も、結局最後にはまゆみの味方をしてしまうのだった。高校生の頃は彼氏を取られたことも。同じ学校の先輩で家族には内緒にして付き合っていたが、妹にはバレていた。ある時、まゆみの部屋から信じられないものを見つける。それは、まゆみが彼氏とキスしているプリクラ。私はまゆみにどういうことなのか問い詰める。頭いい人って聞いてたから勉強教えてもらえないかなって友達に相談したら、カラオケで勉強教えてくれてね。私のこと好きになっちゃったってキスしてきたの。嘘だと思いたかった。あの真面目な彼がそんなことをするわけない。きっとまゆみが誘ったんだ。そう思いたかったが、何も証拠になるものもなく、私は彼を諦めた。あの時のように、今回もまゆみがハルトを欲しがったらどうしようと、私は不安だった。しかし、妹だけに合わせないわけにはいかない。私は今回こそはと意を決して、ハルトを実家に連れて行った。お姉ちゃんお帰り。家に着くと先に帰っていたまゆみが私たちを出迎えてくれたが、私はまゆみの姿を見てぎょっとする。まゆみが着ていた赤いノースリーブのワンピースは、胸元が大きく開いているデザインで、あまりにもこの場にふさわしくなかったから。私はいたたまれなくなり、自分のカーディガンを脱いでまゆみに差し出す。
いいの。だって暑いんだもん。まゆみはそう言うと、ケラケラ笑いながら断った。リビングに入ると私は気を取り直し、家族にハルトを紹介する。優しそうな人ね、お姉ちゃん。とてもお似合いじゃない。幸せになってね。意外にもまゆみは率直な祝福の言葉を伝えてきた。もっとハルトを誘惑するような素振りでも見せてくるかと思っていた私は面食らう。しかし、よく考えたら、まゆみの好みのタイプは、もっと彫りの深い顔立ちの人だったことを思い出す。男の人は背が高くないと嫌だな。最低でも180センチ。でももっと高くてもいいわよね。顔はハーフっぽくて、私のことを大事にしてくれて、出世の見込みがありそうな男性と結婚したいな。ハルトは身長は183センチだが、まゆみのタイプではないのかもと、そう思いもするのだった。ハルトさんの同僚に独身のいい人いませんか？まゆみはそう言うと、ハルトと連絡先を交換し始めるが、私は穏やかな気持ちで見守った。ドイツに行くまで半年ほど時間があった私は、ドイツ語のスクールに通ったり、いつ日本に帰ってくれるかわからないからと私物の整理をしたり、移住の準備を進めていった。新卒からお世話になっていた会社も、ドイツに行くために退職した。退職する日は上司も同僚も、私の結婚を祝福してくれ、寄せ書きの色紙と花束と綺麗なフォトフレームを渡してくれた。小さいからスーツケースの中に入ると思って。海外に行く私への彼らの気遣いが嬉しかった。フォトフレームにはハルトと私の幸せな姿を飾れたらいいなと思った。そんな結婚式を2ヶ月前に控えたある日、私は天国から地獄に突き落とされてしまう。大事な話があるので時間を作ってほしい。ハルトからそんなメールが来る。メールや電話では言えないことなの？ああ。私が尋ねてもそう短く返事をするハルトに嫌な予感しかしなかった。指定された時間に行くと、ハルトはまゆみと一緒に現れる。ハルトの表情は暗く、まゆみはやけにニコニコしている。そんな二人の表情を見た私は何が起こったのか、大体の予想はついてしまった。チカ、ごめん。婚約を解消してほしい。まゆみを妊娠させてしまった。ごめんね、お姉ちゃん。まさか妊娠までしていたなんて。こうなってしまったからには男として責任を取らなきゃいけない。だからまゆみちゃんと結婚することにしたんだ。チカ、本当にごめん。私とハルトの関係が砕けるように終わったことを突きつけられ、私は愕然とする。ハルトは深々と頭を下げるが、隣にいるまゆみと顔を合わせるとニヤッと笑う。私は悲しかった。悔しかった。でも、私が祝福しないと、二人の赤ちゃんは生まれることはできない。そう思うと、二人の関係を認めないわけにはいかなかった。わかったわ。二人とも幸せになってね。そう笑顔で言うのが精一杯だった。いたたまれなくなって席を立ったとき。そうそう、ハルトさんはお姉ちゃんのこと、つまんない女って言ってたよ。女としては私の方が魅力的だから結婚できて嬉しいってさ。まゆみは私の耳元でこんなことを囁いてきた。その後、まゆみの妊娠とその経緯を知った両親は怒り狂った。もうあの子に家の敷居はまたがせない。そうまゆみを感動するのだった。婚約破棄後、私はショックで無気力な日々を過ごした。働く気も起きず、家事を手伝うこともせず、部屋でぼーっと過ごし、たまに散歩をするという生活をしていた。しかし、このまま何もせず、ただ毎日を過ごす日々にも疲れ始めていた。悲しい思い出がある日本にいるから辛いのではないだろうか。思い切って海外に行けば気持ちも変わるかもしれない。そう決意した私は心機一転、アメリカに旅立つことにした。そして10年の月日が経つ。私は久しぶりに日本に戻ってきている。家族に料理を作ってあげようと近くのスーパーで買い物をしていた。日本語のポップには懐かしさを感じる。私はじっくり商品の説明文を読みながら食品を選んでカゴに入れていく。嘘、お姉ちゃん？
声をかけられて振り返ると、太った中年夫婦が目を丸くして私を見ている。まゆみ、ハルトも。驚いた。まさかまゆみとハルトに再会するなんて。ドイツに行っていると思っていた二人に日本で会うことにも驚いたが、容貌の変化も衝撃的だった。美人でスリムなまゆみなのに、すっかり太ってしまっている。体重は若い頃の倍くらいありそうだ。ハルトもかなり太っていて、身長が高いのもあり、やけに威圧感がある中年男性となっていた。まゆみは私を見ると、唇の端を吊り上げながらこう言う。お姉ちゃんってもしかしてまだ独身？私は間抜けな声を出す。独身かどうかを聞いてくるのは構わないけど、その言い方がすごく嫌だった。なんて答えようと戸惑っていると、ハルトまで私を笑ってくる。チカみたいな地味な女が結婚できるわけないだろ？どうやら二人からは私はこう見えるようだ。結婚してない地味で不幸な女だと。私が黙っていると、まゆみは頼んでもいないのにベラベラと自慢話を始める。私たち4年前に日本に戻ってきたの。ハルトはドイツで新製品の開発に成功して、最年少で開発部長に昇格したの。すごいでしょ。雑誌にも取り上げられてね。今持ってるから見てよ。そう言うとバッグから雑誌を取り出す。それは私でも知っている有名なビジネス雑誌だったが、随分と前に発行されたもののようで、表紙はすでにヨレヨレになってしまっている。まさかまゆみはいつも持ち歩いてこうやって自慢しているのだろうか。私は困惑しながらも受け取り、言われたページをめくる。ね、すごいでしょ。この雑誌に載る人ってエリート街道まっしぐらの人ばかりよ。ページの4分の1くらいのスペースにハルトへのインタビュー記事が掲載されていた。でも、ハルト本人というよりも会社のことばかりが載っていて、宣伝を目的としたような記事に見えていた。ありがとう。すごいね。そう言うと私はまゆみに雑誌を返す。まゆみは大事そうにバッグにしまってからニヤニヤしながら話してくる。ところでお姉ちゃん、なんでこのスーパーに来てるの？なんでって、たまたまよ。オーガニック食品とか安全で品質の高い商品が多くて、とても良いスーパーだしね。私がそう言うと、まゆみは上から見下ろすように言う。そうだったんだ。でも、このスーパーはお姉ちゃんみたいな負け犬には似合わないと思うけど、こういう店は私たちみたいに成功した人たちが買い物するところだから。あまりの口汚さに耳を疑ってしまう。ハルトは止めてくれないのだろうかと彼の方を見るが、ニヤニヤ笑っているだけだった。そんな本当のこと言っちゃダメだって。チカは寂しい独身生活を過ごすだけで精一杯なんだからさ。この人たちは10年前に私にした仕打ちを何も覚えていないのだろうか。そう思うと心の中で何かが燃えたぎるのを感じ始めた。私はまっすぐに妹夫婦を睨みつけ言葉を発しようとしたその時。チカどうしたんだその人たちは。一緒に買い物に来ていた夫が私に話しかけてくる。欲しい商品を探してくると言い、さっき離れたばかりだったが、私は夫がこの場に来てくれたことで心からほっとする。夫は怪訝そうにまゆみ夫婦を見つめる。私は気を取り直し、夫に妹夫婦を紹介する。私の妹のまゆみとその旦那さんのハルトさん。まゆみ、こちらは私の夫のりょうよ。結婚してたの？まゆみもハルトも目を見開いて夫の顔をじろじろと見ている。うっそ、こんなイケメンがお姉ちゃんと結婚するわけないじゃない。しかもハルトより背が高いなんて。まゆみはりょうに指を突きつけながら私に迫ってくる。確かに私の夫は187センチの高身長な上に、すっきりと整った顔立ちのイケメンだった。夫との出会いは9年前、昇進でアメリカに行き、自然食カフェでバイトを始めた時だった。もともと料理好きということもあり、オーガニックに興味も湧いた。一生懸命仕事に打ち込んだ私は認められ、カフェの店長になり、主にメニュー考案や調理の担当をしていた。夫はそんな私の店に来ていた常連客の一人。しかし、夫が店に来ている時間、私は厨房にいることが多く、夫に会う機会はなかった。
この料理を作ってくれている人に一言感謝を伝えたい。そんな時に夫はレジにそう伝えて、私たちは会うことができた。その後、何度か会話をするうちに意気投合し、交際を経て結婚。8年前に結婚していたの。ごめんね、報告できなくて。へえ、そう。私が謝ると、まゆみは夫を舐め回すように見つめてきた。あの地味なお姉ちゃんがね、あなた、大金でも積まれましたか？それとも何か弱みでも握られて結婚を迫られたんですか？あまりにも失礼な質問に、私は思わず声を上げる。確かにあんたのようなイケメンに、チカみたいな女は役不足だろ。別れるなら今のうちですよ。ほんとね。キラキラと笑う二人に、夫の顔色が変わるのが分かった。チカは素晴らしい女性です。あなたたちはチカの魅力に気づかないようですが、彼女ほど外見も精神も素晴らしい女性はなかなかいません。私がチカを選んだのは当然のことです。そんな風に言われ、私は思わず顔が赤らむ。でもまゆみとハルトはなぜか手を叩いて大笑いしている。すごい愛ですね。ところで旦那さん、お仕事は何をされてるんですか？私の夫は大手企業で部長をしているんですけど。そうまゆみは夫をさらに煽る。いや、大したところじゃないですよ。N 工業といってエンジン開発をしております。航空機のエンジンを収めている業者ってなかなかないんですよ。私はそこの開発部長でして。ハルトまで得意げに語り出す。夫はそれを聞き、にっこりと微笑む。奇遇ですね。私の会社も同じ業界です。ハルトはそれを聞き、ニヤニヤしながら言う。へえ、そうですか。どちらの中小企業ですか？うちの下請けかな？ M 社というところで経営をしております。夫の涼しげな声が響き渡ったが、それを聞いたまゆみはぷっと吹き出した。聞いたことない会社だわ。横文字使えばかっこいいと思ってるのかしら。小さい会社の社長さんなのね。ご苦労様。しかし、ハルトは顔を青ざめさせ、口をパクパクさせている。M 社、まさか。ええ。N 工業さんにはいつもお世話になっております。夫は品よく微笑む。弊社のような末端の企業を覚えていただき、光栄です。ハルトは萎縮しながら言葉に詰まっている様子だった。まゆみは夫の量がただものではないことに気づいたのか、あっと短い声を上げ、バッグの中の雑誌を取り出し、慌ててページをめくり始める。お姉ちゃんの旦那さんってもしや。見せてきたページに掲載されていたのは確かに夫だった。関東ページの世界をリードするトップが語る企業戦略という特集に出ていた。夫の会社は日本ではあまり知られていないけど、海外に拠点がある航空機メーカーだった。旅客機だけではなく、軍用機も手掛けていて、航空機に関しては世界でトップクラスのシェアを誇っていた。夫が大企業の社長と知ったまゆみは、パニックを起こして私を罵倒してくる。お姉ちゃんがこんなハイスペック男性と結婚できるわけがないじゃない。だってお姉ちゃんはブスで頭悪くてとろかったじゃない。するとついに、夫が声を荒げる。さっきから妻のことを侮辱して、一体あなたたちは何なんですか？いくら家族だとしても、言っていいことと悪いことがあります。これ以上言い続けるのでしたら、それなりの慰謝料を払っていただきますよ。まゆみは夫に怒鳴られ、一瞬びくつくが、すぐにわめき始める。家族にそこまでするなんておかしいじゃない。赤の他人が家族のことに口を出すことじゃないわよ。まゆみはパニックを起こしているようだったが、慌てたハルトがまゆみの口を手で塞ぐ。お前、なんてこと言ってるんだよ。もう帰ります。失礼しました。そう言うとまゆみを連れてその場を去ろうとした。しかし、夫は冷たい目でまゆみとハルトを見据える。そういえば、お宅のエンジンからボルトが外れてしまう現象が相次いで起きましてね。重大な事故につながってはいけないので、リコールの対象にさせていただくことにいたしました。は？まさか。もちろん、今後の取引の仕方も考えさせていただきます。
そんなことをされたら、うちの会社は。ハルトはがっくりし、その場で膝をついた。まゆみはそんなハルトを揺さぶっているが、当の本人は反応をしない。もう行こう。私はそーっとに手を引っ張られ、帰宅した。その後、夫は N 工業の製品の問題点を指摘してリコールを要求した。営業部長が土下座までしたが、夫は撤回しなかった。N 工業は業界での信用が大きく下がり、自動車メーカーなどからも次々と取引を停止されてしまった。開発部長であるハルトは責任を問われ、役職を剥奪され、平社員に降格。また、取引先の社長とその妻を侮辱したことも明るみになったことで、人間性を問われ、製品開発に携わることも許されなくなってしまった。今は倉庫に移動させられ、在庫管理の仕事をしていると聞く。そんな時、まゆみから電話が来た。夫が降格して給料下がっちゃったの。これじゃあ暮らしていけない。こうなったのもあんたのせいよ。旦那さんに頼んで何とかしてよ。全く反省をしていないまゆみには呆れて物が言えない。もう二度と連絡してこないで。私はそうはっきりと言ってから電話を切り、即座に着信拒否にした。その後、まゆみは両親にも電話をしたそうだが、私の悪口をマシンガンのような勢いで浴びせたため、それを受けた両親は、もうまゆみからの連絡を一切受け付けないことに決めたそうだ。家族全員から見捨てられ、年収もガタ落ちした妹夫婦は、築30年のアパートに引っ越し、ひもじい生活を虐げられていることだろう。一方私たちはアメリカに帰った。今日も私は早起きをして、出勤前に心を込めた夫のための朝食を作る。君の料理のおかげで僕は頑張れている。いつもありがとう。尊敬できる夫を支えていくことができたことで、私は夫と結婚した幸せをかみしめるのだった。